何でも OK に言えるかっこいい人生を明日から探しに行こうぜ。すげえ、すごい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 うわ、すごいすごいすごい。何映ってんのかまどが小さかったいろんなところに引火しそうな気になって、インカ帝国なんですってね。怖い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 。どうやって料理するの？フライパンどこしちゃった。フライパンどこしちゃった。あ、ちょっと。崩れた。崩れた。あちょちょ。あちょ。怖い怖い怖い。崩れた。崩れた。また崩れた。また崩れた。あちゃちゃちゃ。あちゃちゃちゃ。あちゃちゃちゃ。あちゃちゃ。あちゃ。どうすりゃいいんだろうこれ。うんうん。あっ消えちゃった。止まってんのこれ。止まってないよ何にも。
しねえんだ。あっちあちょっとあちょっとあちょっと10って言わない。フライパンの持つとこが溶けちゃうよ。あ、言ってる言ってる。ほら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 。ほぼ生。わわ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 。あ、調味料忘れた。わ、いい感じだよ。10って言わないよ。いいんじゃないかなこれ。火が危険で食えねえ。いいと思うな。味がしねえ。うまっ。あんまりうまくない。食っちゃわねえと次の料理できねえ。
火が弱いのかな。なんか泥の海みたいになってる。汚ねえな。よだれ出ちゃった。これどうしよう。もうあちゃちゃちゃ。これ直火でやるしかないよね。これ固まんないよ。これどうするよ。これなんとか食えるのかな。何やってんだろう。どうするよこれ。食うしかないよねこれね。これスクランブルエッグだと思えばいいんだよな。まずこれ当たんねえかなこれ。なんかあったかい生卵食ってるみたい。あ、そうだ。棒みたいなの忘れた。もういいやこれで。ほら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 、なんかカスがついてるよ。ほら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 。お家帰ろう。チャンネル登録といいねよろしくお願いします。